千羽鶴。リタとチャビは母親と一緒に魅力的な村モンブランの新居に到着しました。父親が病気で村の近くの病院に入院しているので引っ越したのです。一刻も早い回復を願い、毎日お見舞いに行っていました。しばらくして近所の子供たちが近くの洞窟に住む1000年も生きている竜がいることを教えてくれました。その竜は情け容赦なく凶暴で面白半分に子供たちを食べるのだそうです。暑い夏、姉と弟は木陰の涼しい場所を求めて山歩きを始めました。そして長い年月を生きていろいろなものを見てきた動物がそんなに邪悪になれるとは思えないので、竜の洞窟を探すことにしたのです。ある朝、雑草や茂みの中に青みがかった小さな炎が足元で優雅に踊っているような太い火のようなものを見つけました。その炎に触ろうとするとすぐに消えてしまいました。でもよく似た炎がもう一つやや小さく現れ、その後ろにもう一つもう一つとあるのが見えました。二人は小さな炎の跡をたどっていくと、下草の中に狭いトンネルのようなくぼみができました。彼らはしゃがみ込み、その中に入り這うようにして小さな小川が流れる斜面にたどり着き、その上をまるでソリのように滑っていきました。右へ左へと小さなラマたちは陽気に踊り、まるで自分たちが正しい道を進んでいることを示すかのようでした。たどり着くと顔を出して寝ている竜にぶつかりました。周りを見渡すと、そこは湖のようなものの中にある巨大な泡のようなものでした。その泡の表面には今まで竜が訪れた素晴らしい場所が水の動きで表現されていました。その中では呼吸がしやすく、竜のいびきが聞こえます。その鼻からはこの不思議な場所へと導いてくれた小さな炎が出ていました。二人は恐れず近づき、その鼻を触りました。竜に鼻があるのでしょうか。竜は目を覚まし、その鮮やかな青い瞳がリタを見つめました。竜は何も言わなくても姉と弟が父親の病気で苦しんでいることが分かりました。そして彼らの苦しみを感じて大きな涙を流し、それが地面に落ちて破裂して1000枚の小さな赤い四角い紙切れになりました。すると突然、子供たちはよくわからないまま、まるでテレパシーのように竜と交信していることに気がつきました。竜は、日本には千羽鶴を折ると願いが叶うという言い伝えがあるんだよ、と教えてくれました。リタとチャビは顔を輝かせながら、千羽鶴を作ってお父さんが元気になりますように、と願いました。早速床に落ちている赤い紙切れを拾って鶴を折ろうとしますが、どこから手をつけていいかわかりません。その時、竜が一緒になって折り鶴の折り方を教えてくれたのです。そして3人は千羽鶴を作り上げました。夜も更け、そろそろ帰らないとお母さんに心配されると思った子供たち。それを見た竜は子供たちを背中に乗せると、翼を広げて上空に飛び上がりました。太い火に囲まれながら川を登り、村の上空を飛び、リタが自分の家の場所を指さすまで飛んでいきました。竜は庭に降り立ち、子供たちは母親に合図をして一緒に上がってきました。最初は唖然としていた母親も
嫌々ながらも聞き入れて、その背中に乗ってみんなで父親のいる病院まで飛んで行きました。竜は窓際で頭を休め、三人は竜の首の上を歩いて病室に入りました。父親は竜の存在に驚いていましたが、思いがけない驚きの家族の訪問に大喜びしました。リタとチャビは自分たちが作った鶴をプレゼントしました。母親が糸でまとめることを思いつき、4列を均等に縫い、窓から吊るしました。姉と弟は赤い鶴の短冊がそよ風に揺れる姿に目を奪われました。竜は彼らをじっと見て、竜の微笑み方で微笑んでいるように見えました。日が暮れ、姉と弟が願い事をすると、しばらくして小さな笑い声が聞こえました。振り返ると、それは父親で、久しぶりに控えめに笑っていました。子供たちは共犯者のように顔を見合わせ、両親に抱きつきました。竜は長い耳に家族の笑い声が響く中、夕日を眺めながら糸につきました。